処理法を怒られると思った。あ、俺酒飲んでた。あ、僕がメッセージ読んだ時に、いや、で翌日ちょっと断ろうかなってちょっと思った。おい、うん、あ、当時やりたかったようなことは一通り叶った。叶った、うん、叶いすぎちゃったっていう感じかな。これやるぞクリアした、これやるぞクリアしたっていうことではないんだよ、うん、こうなったらいいな、ここができたって感じ。で、やっぱちょっとさっきも話した、はい、お給料の話とかで、はい、ちょっと天狗じゃないけど、はい、うん、そんな感じにもなってた時代もあるから、うん、今思うとあの自分嫌いって思うし。あ、そうですか、うん、お笑いやめる、お笑いというか、まあ、そのノーボトムで、うん、脱退するぐらいとかでもまだちょっとある程度収入はあったってことですか。ギリギリぐらいかな。だって就職した瞬間にさらに下がったからね。、うん、あ、一回辞めて就職したら普通ね、ちょっとやっぱりお金に困って辞める的な、収入のことを考えて辞める人も多いんですけど、うん、就職したら下がったんですか。下がった。そのパターン初めて聞きました、うん、これがサラリーマンかって思ったの、うん、バイトのが頑張った方が稼げるぞとかって思ったけど、最初の3年ぐらいは修行だと思って頑張ってた、うんうんうん、まあ、1年目ぐらいにクリアしたけどね。すごい。もうそれがつまり映像制作の会社ってこと。そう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 。じゃあいろんな経験されてると思うんですけど、はい、今もいろんな芸人が入ってくるわけですよ、うん、でそんな若い子たち、始めた子たちに何か小島さんから見てアドバイスを与えますか。いや、なめくすごく困るよね。いいこと言った方がいいのか。いいこと言ってくださいよ。いいこと聞きたいんですよ。面白いことは浮かばないからダメだけど。いや、いいこと言ってくださいよ。ぜひぜひ言ってください。あ、やるなら10年はやりなさい。お、他のなんだサラリーマンとかはとりあえず3年とか言うけど、うん、お笑い芸人はとりあえず10年やりなさい。10年やれば、うん、だいたいなんとかなる。で10年いけた時に周りが言うよ、やめちゃダメって。あ、その時にどうするかは10年後に決めてください。その10年でも全力でやらないとダメですよね。もちろんもちろん、うん、ああそんなって構わないと思う、うんうんうん、芸人なんだから、うんうんうん、飲もうが何しようが犯罪じゃなきゃいいです。うん、そうですね。じゃあ、小島さん辞められてから、まあ、小坂さんがピコ太郎プロデュースで、はい、PPAP で大ブレイクした時はどう思いました。はい、うん、すっげー嬉しかった。あ、でまず上げた時にまたやってるわ、うん、変なことやってるわ、面白いなと思ってて、うんうんうん、そしたらあれよあれよでしょ、もうズドーンでしょ。じゃあもうその動画上げた頃からちょっと見てた。知ってる知ってる知ってる。ツイッターはつながってるからね。そうかそうか、うん、でドーンって行った後、うん、会社に結構電話来るようになったのよ。取材とか、元相方としてなんかコメント、うん、なんかコメントください、うん、どうか、うん、あ、これなんか変なこと聞こうとしてる変なやからだわとか、ちょっと要は裏のなんかスキャンダル探してる、探したんでんだろうなとか、だから全部シャットアウトして、おお、うん、いや1件目だけよく分かんなかったから、うん、本当に嬉しいです嬉しいですっていう話だけわーっとして、うんうん、すぐにマネージャーのテルに電話して、うん、こういうの来たけど俺答えない方がいいよね、あー、そうしてくれると嬉しいって言ったから、俺はテレビ出演とかなんかそういうのも相談あったけど、うん、全部お断りして、うんうん、あれだけ打ち来るだけです。打ち来るは小坂がいるからあいいじゃん。なるほどね、うん、あ、そこだったら別に止めれるし、まあそういうことも別ないけど、うんうん、今回もだからオファーの連絡来た時に小坂がいいって言うならいいよって言ってた。あ、近しい人がいるんだったらまだいいのよ。うん、これがまあ見知らぬライターとかだとちょっとお断りにしますって。よかった。よかった。いやだって謎な人いるよ本当に。あ、そうですか。飲みに行きませんか。いや怖っ。話聞かせてください。もう全然飲んでもらって構わないんで。酔っ払って何言うか分かんねえから俺。やばいじゃん。そういうのもあるだろうから、はい、ちょっと全部やめてください。あ、そうなんですね。じゃあ今めちゃめちゃ貴重な話を聞いてるじゃないですか、うん、とかから連絡来たの。うわあ、呼ばれそう。確かに、うんうん、どうしようかなと思ったけど、うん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 、ああ、やっぱちょっとやめとこうと、なんか気持ち悪いと思ってやめようか。あ、そうですか、うん、まあでも気にしてらっしゃいましたもんね、
まああの、うん、小坂の迷惑にならなければ。そうそうそう、何が迷惑なのかもう分かんないから、16年もやめてるから、その SNS 世界。そうですね。うん、で、まあまあ、僕も小坂さんに話聞かせてもらったら、忍、うん、がよくて、藤井君がやりたいなら全然、うん、って言ってくれたんで、うんうん、すごい雑なこと聞くんですけど、あ、はい。なんか言い残したことありますか？なんも、なんにも別になんか、誰で呼ぶの？次は何人かオファーしてる人とかはいて、うん、でもまだどこまで行くの？え、一番古いの誰？でも芸歴で言うと多分それこそ忍さんが上かな、うん、後輩が多いかな、うん、あんまりその業界じゃない人の話をやっぱお伺いしたいんですよね。はぁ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 、後輩以外は行かない？例えばなんかグラビア元やってないかとかさいや、あの、そうですね、元女優ですとか俳優です、アイドルです、まあでも元芸人の方がいいのか。いや、元グラビアとか、うん、元俳優とかって辞めてる人って、うん、ちょっとやばいことやって辞めたりなんかイメージ的な、うん、本当はやばいことだったりする可能性みたいな、そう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 、まあ僕は芸人、そうね、芸人がいい、お笑いが基本好きなんで、芸人さんの話聞くのはやっぱ好きなんですよね、うん、やっぱりその、うん、例えばポギャブラもそうですけれども、うん、親バトルでめっちゃ勝ってたりとか、そういうパッて輝いてた人たち、俺はなんで辞めるんだっていうのは、うん、やっぱりちょっと思ってるんで、うん、なんで辞めようと思ったのとかはやっぱ聞きたいんですよね。今年の頭ぐらいからその辞めた芸人さんに話を聞くっていうのを始めてから、ちょっとやっぱりちょっとずつお笑いファンの人が見てくれるようになって、でやっぱりあの人の話聞いてください、この人の話聞いてくださいっていうような、うん、のリクエストも来るようになって、それこそあの忍さんの名前も上がってました。本当？もちろんです、もちろんです、もちろんです。うん。やめたいの？いや、やめたくないです。一回もやめようと思ったことないです。絶対やめちゃダメ。あ、そうですか。あなたは、うん、芸人の人です。あ、救われる、うん。やめたら売れないからね。なかなかそうやって言ってくれる方少なくて、うん、まだやめないんだねって言われる方は。それはだって、わらかしでしょ。まあそうですけど。これ、もう僕も48なんで、うん、辞めたとてっていうのがやっぱあるんですよね、うん、こっち辞めて何かやりたい仕事あるのってないですし、うん、で今はさ、うん、別にいいわけでしょ、だって芸人やりながらサラリーマンに、そうですね、今この時代はいますか、できるじゃん、はい、下手したら俺いや辞めてないですけどって、うん、言い張ってもいいわけ、そうですね、良さそうじゃん、うん、やめたって言ってないですって、で、うん、なんかそんな時代になってきたよね、確かに面白いなと思った、芸能人ってなくなっていくんだろうなと思った、有名人か有名じゃないか、なんかミュージシャンとかは作るもの、はい、形残るものが出来上がるからそうやって残っていくけど、はい、芸人っていうものって何ぞやってなってきそうだよね、そうですね、うん、本当境目の時はでもまあまた舞台に出てコントやろうとか一切ないでしょ、うん、今はね、うん、あ、でも今後わかんないです、わかんない、60ぐらいだったらやりたいって思うかもしれない、それがいいところって本で読んだことがあるね、あ、そうですね、うん、芸人はいつでもできるし、いつでもやめれるっていう、そうですね、プロ野球選手になりたいって言ってももうなれないですけど、芸人になりたいって言ったら別に言うたもん勝ちですもん、うんうん、それで有名になるか本当に受けを取れるかではちょっと置いといて、はい、自分がいいと思えるんだったら今の時代だし YouTube でやればいいわけだし、うん、そういう依頼とか来ないですか、 YouTube 系の最近めちゃめちゃ増えてるじゃないですか、いやだからゲーム業界の方々がちょっとやりましょうよとかは言われるけど、うん、はい、忘年会でちょっと漫才をやりましょうよ、え、そんなん言うてくる人います、まあ、いますいます、怖っ、ね、怖いでしょ、怖っ、うん、それはあれですよね、うん、そこの芸人で知ってて言ってる、知ってて言ってる、ドアの面会とかだからやっていいじゃんとも思うんだけど、やいいじゃんみたいな思うけど、なんかすげえ練習したくなっちゃうだろうし、あともう怖さ知ってますもんね、うん、うん、ドキドキするだろうし絶対しますよね、なんか仮装して踊るぐらいだったらいいけど、はいはい、漫才とかコントは怖い、いやそんな言うてくる人おんねんな、やっぱり、うん、正直僕断られると思ってたんで、あ、俺酒飲んでたの、あ、僕がメッセージを打った時に、そう、先ほどだった、こんなん来たけど、どうしますか、うん、いいよ、それは、あれですか、奥さん、いやいやいや、あの、お店の大将、よかった、出たら面白いかなって言って、出ちゃいな、しのぶちゃん出ちゃいなって言われて、わかったっつって送った後に、ちょっと戻って、小坂に、
っとかなきゃダメかなとかって思って、うん、いいって言ったらいいよって次に送った。あーよかった、いいタイミングで。で翌日ちょっと断ろうかなってちょっと思ったもん。おい、うん、いや恥ずかしい、恥ずかしいとか緊張するかもとか思って。あそうですか。うん、内クールの時もビックビックだったから俺。いや緊張してらっしゃいましたでしょ。うん、いやでもそれは、うん、それは無理ないですよあの場に。うん、もう出ないってやっぱり思ったもんねその時。あその時、うん、よかった、いいタイミングで。いやちょっと昼間のちょっと目がシャキンってしてる時やったら断られた可能性もあったんです。うん、1日寝かしたと思う。よかった、ありがとうございます。これはもう確実に使わせてもらいますね。もう取っちゃったんで、はい、どうぞ帰りましょう。顔もあ、はい。というわけで、本日のゲストは元底抜けエアラインの小島しのぶさんでした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。